私は姉が浅井氏、私が得るはずだった全てを雲なく手にして見せた男。まったく姉上は人使いか。貴様は一体まさか姉上の二を狙うぞか。威力装甲。 私は浅井事前の神長政、この国の守護者だ。アレウェ、敵襲だ。このようなことをしている場合では、そんなのどうでもいいから早くなさい。全部受け取り終わるまで帰ることは許さない。やもう得まい。 仲間と様の前に突き出せ。あなたは十分よく生まれた。もういいだろう。お市様はこの私の手で幸せにしてみせる。マリア様、我が未明さん、千歳紅の献上です。少し色がくすんでいるな。姉上ならばしてかれ。行くばくの疲労を与えていよ。拙者は さらばだ。あとはしほどなるどこかにてまた会おう。命乞いなんだ。すぐだけ無駄だよな。きっとどうやら続々各地の宝が運び込まれているようす。なくなる上は奪って儲け、敵の隙を下げましょうぞ。さようなら鶴の如く落ちるがいい。 様を殺してはダメ。あら、いい節ね。あと三つほど揃えましょうか。姉上、せめて位置に一つくらいは。さらにませんよ。ヤクリト。 見旗を翻したい。その心境はさするが、いずれもこういうだって。使っちゃダメ。少しくらいなら。いや、ダメだ。耐えるのだ一。えい、なぜ私がこうもいたばさまれねばならんのだ。何もかもが足りぬ。けどれんと、 それが血の細胞。姉様が見栄を働かせるって。先を得られるものなどほんの一握り。私にもあなたがだ。それはあまりに遠すぎる。敵はねえ。俺様も混ぜろ。何もこそせえぞ。私という名の狩り汚い。 南蛮菓子ね。わらはこちらの方が好み。若者様、一も欲しい。姉上から譲り受けられる気がしないのだ。マリア様、この宝物と恋文をお受け取りくだされ。はいはい、わかったね。一抜けた。 尋常に。もう終わっておっただと。お前はわらわを手に入れるためのなんだいの一つ、竜の首の玉だね。五色の光り輝くの。あんたがどっち派なのか、それ次第で友達になれるかどうか決めようじゃねえか。見渡す限りあなたの色ね。 わらわの身も心も
マリア様、どうかヒー様をどんどん着飾ってください。 勝ち時の上げ方など忘れて久しい。手前勝っても過ぎし引くつも等しく悪の間際である。あ、いや、あれ上、今のは言葉のあやで。情熱の赤、浅井長政、 即殺に敵はなし。マリア様とヒー様、あんたの好みはズバリどっちだい？万事休す。この浅井連者首相を前に大いに驚くがよい。位置がずっとそばにいるから、 何も怖いことなんてないわ。いや、強いて言うなら貴様が怖。まあ、その、なんだ、私より前には出るなよ、一。お前たち、長野に鍛えられたのにね。それじゃあ、見てあげるから進みなさい。かしこまりそうろ。
あなた様をお慕い申し上げておりました。小魔物の海に浸りながらずっとずっと、それがその美人二人に挟まれてみたい。戦場なのに怖くねえ。この軍にいるおかげか。イッチ、長政、わらわはしばらく献上品をめでるわ。お客様のお相手よろしく頼むわね。な、姉上、突然何を。待たれよ姉上、姉上。なに、これもきっと敵将をおびき寄せる策さ。多分全ての陣が落とされたと。それはまことなのか。イチ、お客様の相手なんて長政に任せておきなさいな。でもイチ、少しでもお手伝いしたい。闇と炎の狭間よりいざ舞い上がれ。最終正義義元即断。口を挟むは悪である。まったく姉上め、どこまで恥をさらせば気が済むのだ。許せ一嫁入り先がこのような。長政様は悪くないわ。悪いのは言う役に、うん、何度も同じで異なる夢を見るの。あら、ダメよ、イチ。引きなさ、あなたに傷がついてしまうわ。長政、その傷はなーに。わらわの許しなく壊れないで。刃を向けるわ。いいわ、長政様ではなく、イチにならん。儚き夢。姉様を懲らしめてくれるの。いかに姉上とて過ぎたるわがままは悪。総員加速、右に回って撤退せよ。騒がしいわね。品定めも満足にできないじゃない。うん、そ、あなたが客なのね。私が打つべき賞はあと何人だ。どなたかに伺いを立てておくか。敵軍は悔やしゅうてはがみしておるでしょうな。右往左往、上往下往、見ていて飽きませんな。拙者どこまでも突き従う所存。
ちょうど物足りなかったところだもの。あなたという名の献上品、わらわが受け取ってあげる。私にとっての賜物前はあなたではない。わらわに消えない傷が残ったらどうなるかしら。誰かのものになるのもいいものよ。他でもないわらわが保証するわ。何度だって追いかけてきてね。それがあなたの宿命、わらわがそう決めたのだから。いかなる言葉も、もう遅い。この心には届かない。なぜなら、とうの昔に私は止まっているのだから。戦果が伴わないようですね、勝家。まあ、あの者たちの報告を鵜呑みにする気はありませんが。いえ、すべては私の力不足がゆえ。そう思うのであれば、まずは功績をあげなさい。降格のみで済ませてくれた功の恩義に報いるためにも、ね。は。そのためならば私は崖にもなりましょう。所詮は打てど響かぬ鉄か。まあいいでしょう。今日のところはお休みなさい。仰せのままに。未完の名物、不足の美、実に難解だが育てがいのあるものだ。川中島の地に貝のドラが仁王立ってます。